12球団ホーム平均動員数ランキング、阪神が1位、西武が最下位となっております。中日、去年は横浜より客は行ってたのになんでや。甲子園って満員じゃない日あるんだ。当日フラッと行って見れたりするの？全球団2万人以上入るようになったんだな。横浜これほぼ毎日満員や。オリックスさん、人気中堅球団に躍進。パは今も昔も SB の完全なる一強やな。オリックス1万人ぐらいやろ。2試合地方開催あってもこの動員数よ。ロッテより入ってない球団は猛省しろ。あと人数もだが収容率も大事だから、そこも情報として出せよ。これキャパ考えるとベースやべえな。実質お笑い賞やしな。甲子園の阪神戦で満員にならん試合って平日のヤクルト戦とかぐらいやろか。矢野の時に平日ヤクルト戦見に行った時はまあまあ空席あったけど今は知らん。都民にとってのハマスタって大阪市民にとっての甲子園よりも遠いよな。普通にハマっ子が見に来てるんだろな。地元に愛されてるのは良いことや。年70試合あるイベントで平均3万人ってことは年間100億円ぐらい利益出るんか。やっぱプロ野球は日本では最強のコンテンツやな。プロ野球ってすげえよな。今年の西武でも2万も客来るんだから。放映権、スポンサー、グッズ、飲食と考えれば100億どころかその2倍、3倍はいってそう。さらに地域に波及する経済効果、二昔前から見たら大繁盛だろう。パワー SB が孤軍奮闘状態やな。人気で背に完全に負けてるわ。ご視聴ありがとうございました。